どうもこんにちは、革靴のケンです。今日はお客さんをお招きして僕らの革靴をやっていきたいと思います。よろしくお願いします。僕らの革靴というのはいろんな方に革靴に対する思い入れだったり、その革靴をなぜ買ったのか、なぜ好きなのかっていうところを聞いていって、革靴への愛を深めていこうという企画でございます。前回キッシュザワークの3人で僕らの革靴やったんですが、今回はお客さんをお招きしてやっていきたいと思いますので、ラジオ感覚で聞いていただければと思います。それでは始まります。和田さん、よろしくお願いします。はい、こちらの靴を今回ちょっと持参いたしまして、これはオールデンですね。オールデンのコードバンのローファーです。こちらのローファーはいつどこで買われたんですか？今から8年ぐらい前だと思うんですけれど、青山にあるラコタハウスさんで。ラコタハウスですね。いくらぐらいで買われたんですか？新品ですよね。そうです、新品です。その当時は12万ぐらいだっ結構お買い得たと思います。これはそのラコタハウスさんに行ってその場で購入されたんですか？オールデンのコードバンの靴が欲しくてラコタさんに行ったんですけれども、自分のサイズの靴はあったんですけども、なんか売り物じゃなかったみたいで、店員さんにこれはどうしたらいいんですかと聞いたら、ご購入の意思がありましたらアメリカのオールデンに発注をしますのでという話でした。サイズが小さめですか？そうですね、これ6インチなので24ぐらいだと思います。それ発注されてどれぐらいで来たんですか？最初は3年って言われて3年って言われてすごくびっくりして、もし発注して商品が来て試着、フィッティングして別に購入しなくてもいいですよというふうには言われたんですけども、で実際は2年ぐらいで、それでも2年待ちました。オールデンって言ってもいろいろモデルあると思うんですけど、ローファー選んだ理由って何かあります？実はローファー結構好きで別のメーカーのローファーも購入してたんですけども、この、他にも実はオールデン何足か所有してるんですけれども、まずこの武骨さっていうのと、あとはモカ縫いでしたっけ？そうですね。この何とも言えないこのうねうね感がありますよね、すごく。他のメーカーも似てるようなこのデザインはあるんですけども、多分このモカの雰囲気はオールデンでしか見たことはないとか再現されてないんじゃないかなというふうに思います。ローファーはやっぱり脱ぎ履きしやすいとか、着られる服装がローファーに合ってるものが多いとかっていうことなんですか？そうですね、ローファーだと、普段ジーパン多いんですけれども、これだとジーパンでもいけるし、スーツの時でも、ちょっとカジュアルスーツであれば、ローファーでも全然問題ないので。和田さんはオールで何足持ってるっておっしゃってましたが、なんで革靴が、いつぐらいからだったり、なんかきっかけ、好きになるきっかけとかってあったりするんですか？高校の頃に一冊の雑誌に出会いまして、その雑誌にバンジャケットさんっていう、石津健介さんの、もう健介さん亡くなった後ですけども、1960年代の特集があって、でそこにリーガルとバンがコラボしたプレントゥーが写真に載ってて、ものすごくかっこいいなと。高校生17、18ぐらいと思いますけど、お小遣いを貯めて、もちろんそのバンジャケットのコラボのプレントゥーではないですけども、リーガルのプレントゥーを買ったというのが、一番最初の革靴の入門というか入り口といいますか。リーガルから入るのは、あるあるだと思うんですね。僕もリーガルから入りまして。ちなみにその靴はどこがどういうふうにかっこよかったんですか？全部ソールが革だっていう、全部が革で、本当かかとのごく一部がゴムで全部が革だっていうのに何かものすごい魅力を感じて、それで多分ソールがゴムのものより高かったと思うんですけれども、そうですね、お小遣いを貯めて雑誌に載ってたのと同じ形のプレントゥーを購入したというのが、最初の。レザーソールって革って地面歩いちゃ大丈夫なのって最初思いますよ。すごくいいのかなっていう感じはしました。少し背徳感みたいな。はい、背徳感ありました。
この靴、コード版なので雨とか気を使われてると思うんですが、なんかメンテナンスでこだわりとかどういうふうにやってるみたいなってありますか？メンテナンスはもう一般的なブラッシングしてで、クリーム最初オールデンの純正買いましたけれども、純正よりも一時は190クレム1925ですか？クレムじゃなくてシュプリーム1909そうですね、シュプリームの方ですね、を結構それだけでニュートラルで磨いて、あれいいですよね。すごく伸びも良くて香りも良くて、以前靴のイベントが伊勢丹で行われた時に、別のこれ YouTube で見てた石見さんの動画なんですけども、ブラシに豚とか鳥とか馬とかデザインがあって、このブラシいいなと思ってそのブラシを購入してなんか使い分けて使ってます。それは色ごとにってことですか？基本は黒用と茶色用を買うと6個必要なので、さすがに6個は無理だったので1個ずつ買って、で基本大体黒と茶しか持ってないので、茶色のクリーム塗ること少ないので兼用で使ってます。ニュートラルでブラッシングするだけで結構ツヤがやっぱりコード版で出てるので、すごいいい状態を保ってますね。ありがとうございます。これはソールはオリジナルですよね？オリジナルです。8年ぐらい経ってるっておっしゃられてましたが、すごいまだまだ全然現役ですね。ソールも修理までも全然まだタイミングが。だいぶトップリフトのところが結構もうちょっとかなと思う。これも変えてないです。変えてないです。すごくいい歩き方をされてるのか大違いですね。ありがとうございます。オールデン、お好きと言いますと、その先ほどもおっしゃってたその武骨さみたいなところ以外に何かあったりしますか？今日は持ってきてないんですけども、そのプレーン2の続きで20歳ぐらいの時にまた別の雑誌でオールデンのチャカブーツの写真を見まして、ただその当時写真の下にあった値段を見てものすごくびっくりしまして、世の中にこんな靴で高いものがあるんだと。で確かリーガルのプレーン2当時19,800円だった記憶があるんですけども、そのオールデン当時まだ実は名前知らないんですけども、チャッカーブーツは確か同じ時期で99,000円ぐらい、アンダー10万円ぐらいだった記憶があって、世の中に10万円近い革靴が存在してるということにそっちの方にびっくりしまして、わあかっこいいな、10万円近くそれかっこいいな、でも買えないからと思って本当写真が穴を開くぐらい、ずっとその本を見てた気がします。雷に打たれたんです。はい、打たれました。やっぱじゃあその高級靴っていうのに踏み込むきっかけがオールデンで、それがもうずっとそのオールデンへの憧れが続いてるみたいな感じですかね。じゃあ里見さんお願いします。こちらの靴はオールデンですか？オールデンです。2連続オールデン素晴らしいです。いつ頃どちらで買われたんですか？1年前、9年前。1年前一緒に買いに行かれたということで、そのお店に行かれる際にはもう買う気で行かれたんですか？仕事で男性の靴の衣装のものでオールデンっていうのを初めて知ったんですけど、こういう人が履いてる靴自分も履きたいって思ったんですよ。なるほど。これ今新品です。8年前に購入されてまだ一度ももったいなくて履いたことがない。履けてないやつですね。これはいつかは履こうとは思ってるんですか？もうこれを機に今年履きます。いいですね。熟成されているかもしれない。今ちょっと思ったのが、やっぱり履く前って少しケアをですよ。油分が結構抜けてたりするんで、ただこのクロムエクセルもともとすごく油分の多い革なので、そんなに気を使わなくても大丈夫かもしれないですね。もちろんクリーム塗った方がいいですけど、結構この油分がもともと入ってるので、最初からいい感じの履きなじみをしそうな気がします。こちらの靴、今年履き下ろしされるということで、今の時期からちょっと暑くなってきちゃいますけど、秋ぐらいとかになってきた時になんかこの靴を履いてどこに行きたいとかってありますか？どこでも行きますよ、私は。多分これに合わせて丈ちょっと上にして、秋にめっちゃ良さそうな靴です。僕の話ですけど、トリッカーズ僕好きなんで、そういうブーツを
トリッカーズのブーツを履いて紅葉を見に行って紅葉とトリッカーズの写真足元を撮るっていうのが好きでそれよくやってたんですよ。今年のテーマにします。いいですね。ブーツと紅葉。これ以外に革靴ってお持ちですか？私仕事着とかだと男性用の革靴で仕事をするんです。紳士靴の売り場に行って靴を見るのが好きで、なんで革靴はメンズのしか逆にないです。あ、そうなんですね。はい、逆に黒とかじゃなくてカラーのものとかブルーとかグリーンとかそういうなんかちょっと変わったものを見つけたりとか、最近はなんかちょっとクリームで色を変えたりするのをちょっと楽しんでるんですよね。いいですね。ちょっとグレーっぽいのを紫に変えたりとかクリームもあれですよね。一回じゃそこまで色つかないけど、はい、徐々にやっていくとだんだん色がついてきたりとか、はい、そういうなんかちょっと色を、ね、自分で操作する楽しみみたいなのもあるかもしれないですね。はい、お願いします。戸塚さんのお持ちになった靴、これは何ですか？これはトリッカーズのジョージブーツですね。おお、珍しいですね。そうですね、あまり見ないかなと思います。こちらの靴はいつどこで買われたんですか？2022年の3月ぐらいだったと思います。新品ですか？はい、これ新品で青山のあそこで買いましたね。トリッカーズのできた店ですね。はい、ジョージブーツっていうのはあれですね、着火ブーツよりも少し丈が高くてちょっと冷装用の雰囲気が出るやつですね。もともと軍のこうなんだ軍の靴ですかね。そうですね、軍の靴まあ軍靴から来てるそうですね、絡んでいるっていうやつですね。デザイン。この靴の気に入ってるポイントってありますか？靴、まず見た目がかっこいいっていうのと、かっこいいですね。軍の儀礼用とかなのでカジュアルでも履けますし、履こうと思えばスーツでも履けるので、使い勝手が良くて気に入ってますね。臼川さんってトリッカーズでどういうイメージあります？トリッカーズの作る靴に対してこう一般的なイメージというか。今の自分で言えばやっぱバートンとかストーとかのブログの穴飾りのある結構ワイルドめに履いちゃう靴みたいなイメージはあります、ね。これってまあそういうのとは違うと思うんですけど、あえてそのトリッカーズでこのジョージブーツを選んだ理由とかってあるんですか？実はこれが最初に買った高級靴というか本格革靴で、最初はトリッカーズをそもそも知らなかったんです、なんか革靴を買いたいと思ってちょっと詳しい友達と一緒に、青山だったり銀座だったりを歩いている中で、じゃあトリッカーズ行ってみようって言って入った店で見つけたのがこの靴っていう経緯がありますね。なるほど。じゃあその時にはトリッカーズに対するイメージとかはあんまりなかったんですね。なかったですね。その頃はストーもバートンも知らなかったですね。ちなみにそれ1軒目だったんですか？これは2軒目だったと思いますね。1軒目パラブーツに行って2軒目トリッカーズに行ってっていう感じでした。そこでパラブーツじゃなくてトリッカーズを選んだ理由ってあります？そもそも最初は着火ブーツを探していて、でパラブーツにはちょうど気に入るのがなかったので、じゃあトリッカーズ一回行ってみようということで、着火ブーツではないんですけどこれを見つけて、その後も何軒か回ったんですけどちょっとこれが忘れられずに戻っていって買ったっていう感じですね。その日楽しそうだな探したかったな青山行って歩いて、銀座もスコッチグレインとか行って着火ブーツ試着したりするんですけど、やっぱ最初に試着したジョージブーツ良かったなって言って戻って買いましたね。いいですね。この靴も2年前に購入されたということですけど、これを履いて行ったところの思い出とか、この靴に関する思い出ってありますか？そうですね、この靴は大学院生の頃に買ったんですけど、静岡の杉村さんっていうイーズシューシャインっていう磨き屋さんのところに友達と一緒に持って行って磨いてもらったりですとか、本当にいろんなとこに履いていったので、一つこれをあげろって言われると難しいぐらい思い出がありますかね。これあれですね、ラバーソールダイナイトがついてるから、雨でもガンガンいけますね。そうですね、小雨ぐらいなら全然いけますね。トリッカーズを一緒に買いに行かれた友達っていうのも今でもそういう靴友みたいな感じなんですか？そうですね、もともと小学校の同級生で家が近所なので、2人ともまだ実家に住んでるので、今も交流がある感じです。靴友っていうよりは普通に友達の中で靴の話もできるみたいな。最高ですね。ありがたい限りで。その友達もいろいろ持ってて、そういう靴一緒に見に行ったりとかもよくあることなんですか？そうですね、その友達も結構持っていて、
ウィール・ローブさんとか、はいはいブラザー・ブリッジさんとか、あとパラブーツ持ってます。この靴、かなりお気に入りだと思うんですが、なんかこの靴で欠点というか、ここがなみたいなところってあったりしますか？欠点というものでもないんですけど、当時の自分としては欠点かと一瞬思っちゃったっていう点があって、ちょっと分かるか分かんないんですけど、この縦にクリッピングっていう跡が靴作る時につく癖みたいな。そうですね、ブーツがここが立ち上がり結構あるんで、あらかじめ癖付けを、熱と蒸気で癖付けをするんですよね。それの跡がここにありますね。はい、でこれ買った瞬間はついてなくて、履いてから跡が出てきたんですけど、当時の自分はクリッピングとか知らなかったんで、なんか自分の手入れが悪かったのかみたいなことをすごいモヤモヤしてまずシューズリーを入れなきゃみたいな、ブーツ用のシューズリー必要かなみたいなことを思って、新宿のハンズ結構シューズリー豊富なんで、あそこに行って店員さんに聞いてみたりとかして、最終的にはトリッカーズの買ったお店に行って、これもしかして手入れ悪かったんでしょうかみたいなことを聞いて、これクリッピングの後ですよって聞いて安心したイメージというエピソードもありますね。この靴好きとしては、こういう着火ブーツとかサイドガーブーツとかで出るこの跡ですね、これが結構萌えポイントだったりするんですけど。そうですね、今では気に入ってますね。今ではね。でもやっぱり確かにそういうで初心者の人から見るとなんだこの跡はってなる気持ちは分かりますね。そうですね、シワとかも含めて初心者の時には分からなかったけど、何年か履いて良さが分かってきたっていう部分ですね。和田さん、2足目があるということでお願いします。はい、こちらの靴なんですけども、これ黒のストレートチップですね。はい、そうですね。こちらはどちらの靴ですか？大塚製菓、はい、大塚製菓、はい、のキャップトなんですけども、いつ頃買われたものですか10年弱ぐらいだと思います。和田さんが靴にはまり始めたそれぐらいの時期なんですかね？高級靴って言われるジャンルのものに初めて買ったのが黒のオールデンの着火ブーツですね、1340。それが多分15年ぐらいですかね、前ぐらいと思います。はい、でそこからいろんなデザインのものを少しずつ購入しているというような感じです。この大塚製菓の気に入っているポイントはありますか？まずこれちょっとどうしても話したいんですけども、はい、フォーマルな靴、スーツの観光袖でどこ行っても恥ずかしくないような靴で、最初クロケット・ジョーンズのオードリーとか、あとチャーチのコンサルとか、とにかくキャップといろんなのを見てたんですけど、やっぱり日本人だから日本のメーカーの靴を買ってみようと。なるほど。六本木ヒルズかだったかなに大塚製菓があって、しかも創業なんか百何十年とかっていう、全然全く知らなかったんですけども、でこれを買う前にレザースニーカーっていうのを最初買って、大塚製菓ですか？はい、ですごく履き心地が良くて、でこの日本製のキャップというと多分日本人の足に木型が合ってるんじゃないかと。この特に大塚の靴は靴を履いた時に何て言うんでしょうかね、かかとがシュポって入る、足に合ってる靴に起きるこの空気の抜ける音がするということですね。でケンさんの岸田バッグで作っていた靴もシュポって入る、でその感覚がものすごく履く時のなんか気持ちよさというか、心地よさ、メイドインジャパンであるというところで、ちょっとこの靴を持ってきました。いろんな観光総裁行ってるんですか？勤める会社の同僚だったり先輩の結婚式ではこれ入ってきますし、あとは普段どちらかっていうとカジュアルな格好をしてるのが多いんですけども、会議の時って必ずスーツを着なければいけないので、そういう時ってスーツに、勝負靴じゃないですけども、今日はこの靴で行こうとか、今履き慣れてるこの靴で今日は勝負しに行く、なんていうんですかね、わかります。靴を決めてから上を決めるといいますか、それでうまくいった時はなんか今日はこの靴のおかげっていうような、素晴らしいですね。そういう感覚です。じゃあここからはキッシュザワークの靴についてご紹介いただきたいと思います。早速ここに木箱があります。これキッシュザワークのロゴ入ってますね。お久しぶりの箱です。そうですこちらはキッシュザワークのビスポークですね。わざわざ箱まで持ってきていただいてありがとうございます。
じゃあちょっと開けて見せてください。はい、袋も入って、この靴は10月ぐらいでしたっけ？11月ぐらいですね。11月ぐらいに納品させていただいて、僕がそこからこの靴に合うのは初めてなので半年ぶりぐらいになります。こちらの靴は、ビスポークでお願いしていた靴で、革がゾンタ社のアリゾナカープという革で、デザインとしては外バネのパンチドキャップ等になっております。いや久しぶりに見ましたけど、やっぱりいいですね。いや、いいですね。かっこいい。本当かっこいい。自画自賛ですけどかっこいいな。このビスポークしていただくにあたって、そのビスポークをしようと思ったきっかけみたいなのってありますか？ビスポークしようと思ったのは、やっぱケンさんが募集をしてるっていうのを見て、はい、これは頼まないとっていうのを頼まないと使命感ですか？使命感やっぱ僕が革靴をちゃんと買う、本格革靴とかを買うようになったきっかけが、ケンさんのチャンネルを見始めたことっていうのがあるので、そこでビスポークできるならやるしかないっていうことでやっていましたね。その YouTube でね、チャンネルを見て靴好きになってくれたということですが、 YouTube だったり Instagram だったりっていうのはどういう経路で見つけられたんですか？どういう経路だったか忘れたんですけど、最初に見た動画が多分モリジンの方の、はい、トリッカーズのポール・スミス・ベッチュでしたっけ、あれをロガブーツですね。ロガブーツですね、はい、あれを磨く動画を見たのがきっかけですかね。なるほど。あれを見て、さっきも言った革靴好きな友達にこれ知ってるって言って、この人靴作ってるんだよっていうふうに教わって、こっちの本チャンネルですかね。なるほど。革靴の件もある時にモリジンのが出てきたってことはい、ですね。そうですね。でその友達の方もすでに知ってらっしゃる。知ってました、ね。このビスポークで外羽のパンチドキャップと、そしてこの色味、ちょっと赤茶っぽい色味の革選ばれた理由ってありますか？そうですね、デザインはまず、どこにでも履いていけるっていうところをちょっと重視してましたね。なんかビスポーク作るにあたって周りの人に聞いてみたんですけども、なんかビスポークこだわりすぎて逆に履けなくなっちゃうみたいな話を聞いたことがあったので、あえてシンプルな靴にしていろんなところに履きに行きたいなと思ったので、シンプルを優先しました。僕も一回ビスポークしたことあるんですけど、結構ゴテゴテな仕様にしちゃって、やっぱりやりたくなるんですけど、こういうシンプルな靴すごく履きやすいんで、やっぱり登板回数は多くなりますよね。そうですね。あと実はこれは最初にビスポークをお願いした時からちょっと若干デザインが変わってるんですよね。そうですよね。最初は、クォーターブログのものを、お願いしていたんですけど、仮靴とか作る段階で、ケンさんから仮靴を借りてきた時に、片っぽがパンチドキャップで片っぽがクォーターブログみたいな、それを見比べていくうちに、これ穴開いてる方もいいなっていうふうに思いましたね。あとはこのかかとのパーツも本当はクォーターブログだったんで、元はこうだったんですけど、仮靴届いて仮靴のフィッティング確かめるときにもう一回デザインについて話し合って、ここ逆になくてもいいんじゃないですかねとか、あとはここのかかとの縫い割りですね。最初は縫い割りなしでいこうかなと思ってたんですけど、ケンさんと話すうちにあった方があえて王道っぽくていいんじゃないかと、そうですね。そういう話をしてだんだんこのデザインができてきたという経緯があります。あとつま先の形も最初ラウンドでしたもんね。そうですね。今はちょっとセミスクエアになってますけど、この羽の形がとかつま先の形がちょっとこう直線感があるので、それをこうスクエアにもこうさせるみたいな、そんな形で今いろいろね話し合いながら。そうですね。ここもですね、確かステッチが最初1本だったんですけど、見るうちにちょっと僕が2本でもいいなと思って、ここがダブルステッチ、ちょっと間はきたダブルステッチになってるっていうのも、多分この靴を見た戸塚さん以外の人はあかっこいいね、シンプルだねってなると思うんですけど、意外といろいろ詰まってるっていう。そうですよね。やっぱ、ビスポークがビスポークなんだなっていうのをちょっと実感したっていうのはありますね。シューツリーの金具は完全に無茶ぶりをしたやつですね。これはじゃあもうなんかオーダーがあってこういうことになったんですね。これは僕の手作りなんですが、これナンバーズコレクションのオーバーフルブログのシューツリーがここ一面と真鍮の板になって、ボコボコ
加工しているやつだったんで、真鍮で何か一工夫お願いしますっていういいオーダーですね。ざっくりしたオーダーをして、どうですね。どうですか、どうですね。でお願いして、でこれは何かっていうね。何かこれは思いつくままにデザインをしたという。かっこいいですね。これを受け取って初めて知ったものなので、こうなるんだっていうちょっと感動がありました。確かに。この靴納品してまだ半年しか経ってないので、そんなにこう着用回数は多くないかもしれないですが、こうどこにでも行けるようなっていうコンセプトで作ったこの靴で、行った場所の思い出等あれば教えてください。そうですね、一番パッと出てきたのは履いたっていうよりは磨いてもらったっていうエピソードかなと思いますね。これ最初履いて 2,3 回ぐらいしてから1回ちょっと磨きに出すとどんなもんかなと思って、ウエストワッシュの長谷川さんに磨いていただいて、その時に、このアリゾナカーフがそもそも珍しかったので、この皮を生かす感じでビカビカにするんじゃなくてじんわり仕上げるっていうのをやっていただいて、それを見てちょっと感動したっていうようなエピソードですかね。じゃあちょっとシューツリー出してもらってもいいですか。はい、わかりました。ソールはレザーソールで仕上げてるんですが、ハンカルスで綺麗に仕上げてるんですが、もちろん履くと削れます。こんな風になりますが、なんかその履き下ろす時のこの削れちゃうなっていう感じがね、僕は好きですね。こちらがシューツリー、毛型専用に作ったシューツリーですよね。これ戸塚さん、これポイントがあるんですよね。そうですね、これポイントがこう磁石で作っている。出ました。これかっこいいよね。これ戸塚さんからオーダーの無茶ぶりの一つ、もう一つマグネット式できますかっていうやっちゃいましたね。どうですか、実際マグネット式になってみて。これはすごいいいですね。ちょっとまとまってくれるんで、あれパーツどこ行ったみたいなのがないのがまずいいですね。1個持てば持ち上がるっていうのは管理がしやすくて。じゃあ前のより磁力が強くなって磁力強めた。そうなんですね。改良してますこういうの基本これ特別なんでオーダーがあればやりますがという感じですねありがとうございます。じゃあ和田さんもキッシュザワークの靴、お願いします。こちらでございますね。こちらはキッシュザワークのメイズ2オーダーの靴ですね。はい。じゃあ皆さん箱と袋ちゃんと持ってきて、ちゃんとっていうか入れて持ってきてみてありがとうございます。アルダーですね。で革はイノシシ革で、注文させていただきました。イノシシ革のダークブラウンですね。ダークブラウンです。納品させてもらったのが4月の頭でしたよね。そうですね、4月の頭です。なのでまだそんなに時間は経っていないんですが、少し履いていただいて履きじわが入っています。この靴モデル MTO は8型あったと思うんですが、このアルダーとそしてイノシシ革を選ばれた理由を教えてください。最後までアルダーとオークで悩みました。こちらがオークですね。最初はアルダーにしようと、シンプルな方にしようということで、そのシンプルなものにするっていうのはやっぱ合わせやすいとかっていう話。そうですね、スーツでもいけるし、ジーンズだったり綿パンだったり、何でもいけるかなというところで。戸塚さんと同じようにね、やっぱりシンプルなものをたくさん履きたいっていうことですもんね。このオークの場合もアルダーの場合もイノシシ革っていうのは決まってたんですか？いえ、最初は確かこのアルダーの、サンプルが、コードバン、あれホーイのコードバンで、コードバンの靴は所有していると、でコードバンの雰囲気っていうのは分かっていると、一般的なカーフの靴も所有していると。で、ケンさんの YouTube でもイノシシの革出てきましたけれども、ケンさんと注文の際に、自分は茶色で考えてるという話をしたら、イノシシの革とかどうですかというご提案があって、でサンプル見たら普通じゃないと言いますか、そこだけちょっとシンプルなものから少しだけ外してみようかなというところで、もうイノシシの革に行きました。実際その合わせやすさっていうところからするとどうですか、このイノシシ革は。これやっぱりなんていうんですか、この脂肪感というか、毛穴と毛穴が何とも言えない、
特に合わせにくいってことはこれ何でも全然いけるというふうに。ありがとうございます。和田さん、今回キッシュザワークの MT をお買い上げいただいたわけですけど、はい、このキッシュザワークを選んでいただいた理由っていうのはありますか？3年ぐらい前、このコロナ禍の真っ只中、ちょっと仕事が、表に出ちゃいけないというようなところがあって、革靴の YouTube は何本か見ていたんですけども、おすすめで革靴の件の動画が上がってきて、見始めたらハマってしまい、作る動画にハマりました。ハマってしまい、もし靴を作れるんだったら作ってもらいたいなと思っていたところ、一昨年ですかね、その京橋でやった展示会の時に、そのフィッティングシューズ履いた時に、さっきの大塚の靴もそうなんです。このシュポっていうその感覚と、こうちょうど土踏まずの下からグッとこう押し上がるような、これが今まで履いたことのない靴だし、ぜひともいつか購入したいなと。なるほど。結構前から温めていただいてたってことですね。で、昨年初の MT をモデルということでしたので、注文させていただいて、こう履いてみてからまた次のステップに行きたいなというふうに思って、じゃあこの先も考えていただいているということで、ありがとうございます。嬉しいですね。実際この靴購入の際も展示会でフィッティングシューズ履いてもらってサイズを最終確認して購入いただいたと思うんですが、その際の履いた感触とこれ納品して手元にこの実物を履いた時の感触で違いました？私実は結構左と足の幅が違って、このワイズですか、で注文の際に左側を少しこう大きくというか、していただけますかっていうお話をしたら、木型を修正できますということでしたので、それで左をちょっと修正していただいて、多分見た目は分かんないんですけど、比べると確かにこっちの幅が広くなって、それによってフィッティングシューズの時と比べるとよりフィット感が上がってるというふうに自分では思います。まだ納品して間もないので、そんなに履かれてないと思うんですが、この靴で行った場所とか、例えばこの靴で行きたいなとかっていうそういうものってあったりしますか？この靴で行ったのは、新宿の伊勢丹なんですけども、たまたまジェーム・ウェストンのなんかイベントが開催されてて、そこにフラッと入ってジェーム・ウェストンにいろんな靴があったんですけども、これジェーム・ウェストンさんには悪いかもしれないですけども、いやウエストンの靴目じゃないなというかで、多分店員さんみんなウエストンの靴絶対履いてるはずなんですけど、別に店員さんが何も言われなかったんですけど、目じゃないなと多分ウエストンのポップアップストアで一番いい靴履いてるのは自分だなっていう、なんか心の中で思って、ちょっとこうムフフっていうそれは嬉しいですねなりました。もちろんウエストンもいい靴ですけど大好きなんですけど、そうやってね、そのキッシュザワークの靴履いてもらってる方に実際そう思ってもらえるのはめちゃくちゃ嬉しいですね。実はその時ベルトも同じ革で注文させていただいて、で今日それもしてきたので、同じですね。生地のシが茶色で、ベルトもオーダーでお作りしました。これやっぱりこの靴を履く際はこのベルトも一緒に付けられてるんですか？そうですね。でまだこの靴を履いてこうスーツを着て行くっていう、会社だったり、レポートとかで行くっていうのはまだないんですけど、もうその行く時の想定はもう必ずこの靴にこのベルトをして、自分の世界ではありますけれども行くぞっていう、いつでも準備はできてるぞという感じですかね。楽しみですね、その時が。ありがとうございます。ということで今日はお客さんをお招きして僕らの革靴やらせていただきました。すごいいろんなお話が聞けてめちゃくちゃ面白かったです。こんな感じで今後も引き続き僕らの革靴やっていきたいと思いますので、ご覧いただけると嬉しいです。そして本日参加いただいた皆様本当にありがとうございました。これからもより良い革靴ライフを送ってください。それではまた。